はい、どうも、マスくんです。今回なんですけど、やべえ動画を紹介ということで、紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。最近ですね、ティーダの、ね、ティーダの例の動画が流れて、ね、流行していますね。この時点でも日本国はやばいのですが、まだまだこんなもんじゃないということで、えげつない動画を紹介していきたいと思います。まず、先ほども言った通り、やばすぎなのが出回っている、ニコニコの復権家とも呼ばれるぐらい出回っている、ティーダの動画。これはもうと、もう対象を取っていいと思います。はい。諦めてます。はい。いろんな YouTuber の方も紹介をしているので、概要欄から、いろんな人の動画をまあ概要欄から飛べるようにしておく。かっこ多分。はい、そして今回その次になりそうなものがいろいろと見つかってしまったので紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、まず、はい、もう名前からやばいんですけど、オッピーズです。はい、まあやばいですね。はい、歌の動画で出てくるんですけど、オッピーの歌で出てきます。正確には、オッピーの歌で出てきはしますが、オッピーズでございます。はい。オッピーズでございます。よろしくお願いします。はい。動画の使用、YouTube の動画の使用上、まあ、正確には言えないですけど、オッピーズですね。よろしくお願いします。はい。リスニングの時間ですよ。よろしくお願いします。オッピーズ、はい、せーの。はい、ありがとうございました。説明を、まあ、しますと、オッピーズは歴史としたアイドルグループです。はい。まあ、なんか、最近流行ってるのは、まあ、オッピーは世界を救うのだ、です。うん。いや、救ってほしいよね、もはやね。はい、まあ、いろんな意味で。ちなみにもう一個神ユニットがあったので期待されればやるかもしれません。そして二つ目。うん。やべえ動画二つ目。これはまあ、チャンネル自体がやばいみたいな。うん、全部チャンネル自体やばいか。うん。お界隈では有名。のし上がってきた天才の動画を紹介したいと思います。有名なもの、その動画の主さんの有名なもの、6本は100万回再生を突破しています。やべえやつです。その名は、ドアリさんですね。はい。初めて聞いた人は、思います。名前は普通だなって。名前の正式名称は、動画ありで10万人とチャレンジ、登録10万人チャレンジ。で、ドアリですね。はい。すごい軽く漁っただけなので、あれですけど、まあ、複数のサイトで書いてあったので、多分大丈夫だと思う。はい。過去にあったサブチャンネルの名前はサブアリとなっていて、今ではなくなっております。はい。で、ドアリさんといえば、投稿、当初はサブの方が人気が良くて、メインが伸びなくて苦労していたという苦労人でございます。現在は20万の方を癒し、白い涙をね、流させてくれるプロですが、一体サブアリの方では何を流してたんでしょうね。はい、そうですね。有名な動画は、アフレカ動画になっていまして、100万の再生もどんどん出していき、有名タイトルとも言える、アフレコいう、まあ、うん、子供のね、まあそうですね、ひまイエローとかですね、メネさんとかをちょっと、アフレコしてたイメージですね、はい。まあ、ただ、著作権の問題なのか動画を消去されまして、今はメインチャンネルの方に移動しています。個人的には花がっぱの、動画も面白いです。サブアリさんの動画でしたね。ただサブの方の動画今も見れるかもしれないという話の記事を見つけまして、ヨウツベさんの規制もあってか存在は私は存じ上げていなかったのですが、そのサブの動画はみんな大好き X なビデオに投稿している
くのこと、投稿していくのこと、興味ある方は調べてみてください。こういう動画で、まあ、初の体験をするときはこういう顔になりながら見てください。ちなみにですが、 LINE スタンプもあるとのこと。そしてアニメのパイオニアハミーさんです。この方が3人目のお方となります。今回の今語ってる方もすごい方でございまして、登録者数20万人のすごいお方です。まあすごいお方なんですね。マジで、もう何度も何度も100万を出しました。100万みたいな、すごいですよね。まあ、特に下品シリーズだったり、一番再生されてるやつは気まずいやつとかっていうやつなんですけど、すごい面白いですね。はい。通常のアニメと、のアニメを、まあ、織り交ぜる技術は、すさまじく、この人が日本にいていいのかと分からせられるような技術力です。はい、技術力ですね。はい。レスですね。はい。こういうガラガラの状態でやってもあんま意味がないというね。見どころですが、個人的には発想がすごいと思っております。まあ、金かける下品な声だったり、我らの伝統の俳句を下品にしている給湯器、メトロノーム、目覚まし時計などなど、何度も分からせられてしまうことが絶対的でしょう。やめられ、ひゃいです。はい。ちょっとなんかよくわからないことをメモ帳に書いてますが、見せられないですね。ちなみに最初に紹介をしたオッピーズも度外しております。結論。エノワ世界を救うのかもしれない。というわけで、お疲れ様でした。バイバーイ。これやっていいものだったのか。